おはようございます。おはようございます。アレニア、はい、おはようございます。はい、モーカさん、トモさん、マイちゃん、おはようございます。はい、まいちゃんネット協会というのはですね、まあ、ネットで、ネット上にある協会ということですね。ですから、まあ、そうですね、新しい考え方の協会です。ネットを通して、協会に関わるということですね。向井さん、おはようございます。新しい週の始まりです。今週もよろしく。健吾さん、おはようございます。選挙終わりました、ね。皆さんも、まあ、選挙結果見られたと思います。ゆうさん、おはようございます。ベアさん、おはようございます。それではですね、ちょっと立ち上がりましょうかね。一応雨はですね、小降りでもちょっと降っていますね。霧雨みたいな感じで雨は降っていますが、まあ大したことないですけども、涼しいですね。昨日おとといは暑かったんですけど、今日はまた一変して涼しくなりました。いいですね。はい、皆さんお元気でしょうか。昨日の礼拝、皆さん見られたでしょうか。アイポンさん、おはようございます。私たちは、生きることがですね、素晴らしいことなんだ。多くの人は生きることは重い、辛い、苦しいと思っている方がたくさんいます。しかし私たちが信仰で歩むならば、生きることは素晴らしいというふうに思うことができます。ポジティブになります。生きることにポジティブになります。信仰はないと、ハナさん、おはようございます。キシダンさん、おはようございます。信仰がないとどうしても生きることがネガティブになります。生きることがネガティブになります。多くの人の、人生はネガティブです。ネガティブです。しかしイエス様がポジティブですから、イエス様がポジティブですから、信仰を持って歩むならば、私たちはポジティブな人生になります。多くの人はサタンのネガティブの中でネガティブになっています。納豆さん、おはようございます。それではタイトルいきましょうね。タイトル皆さんご存知だと思いますが、雨が降ってきました。困りました。まず、一番はですね、改憲のですね、参議院の議席の3分の2、3分の2に至らなかったということですね。4議席足りなかったそうです。自民党と改憲勢力がですね、3分の2に行かなかったということはですね、どういうことかというと、改憲発議といいまして、その、改憲のですね、改憲というのは憲法を変えるということです。特にこの場合の憲法を変えるというのは、憲法 9条についてのことなんですね。憲法9条を変えたい、要するに、あの憲法9条が嫌だ、ね、あの憲法9条が嫌だという、勢力、それを改憲勢力と言います。その憲法9条を変えるためには3分の2の議席、参議院衆議院両方ともですかね、3分の2の議席が必要ですけど、今回、4議席足りなかったということで、少なくとも参議院では改憲ができない、改憲ができないということになりました。
実はそれが一番のですね、結果だと私は思います。なぜかというと、私はまあ憲法9条を守る方、護憲と言います。憲法9条を守る方護憲と言いますが、私は護憲派なんですね。はい、ゆきさんよかった。まあその信仰とですね、信仰と、この政治とどう関係があるのかということですが、私たちは信仰的に政治を見る、信仰的に政治のために祈る、信仰的に政治にどうやって神様が働くかを見る、そういうことで、決してですね、政治を扱いたいのではなく、あくまでも信仰的なことなんですね。信仰的に見るということであって、決して、信仰抜きではないどころか、むしろ政治を通して神様がどう働いているかを私たちは見る必要があるし、聖書にもですね、その指導者のために祈んなければならない、ね、指導者のために祈んなければならないとありますから、私たちは政治や政治家のために祈る責任があるんです。で、なぜ護憲かということなんですけど、憲法9条、それは戦争しない、永久に戦争しない、永久に軍隊を持たないという素晴らしい憲法だと私は思いますし、クリスチャンじゃない人でもそれは素晴らしいと思う人もたくさんいます。ルルさん、おはようございます。で、その一つの理由はですね、一つの理由は日本がですね、戦争してしまった、侵略戦争してしまった、とんでもない戦争をしてしまった、アジアの人たちにものすごく、ね、迷惑をかけた、たくさんの人を殺してしまった、日本もですね潰れかけた、日本も潰れかけました、もう日本中が焼け野原になりましたね、焼け野原になりました、たくさんの方が死にました。ですから、私たちはその悔い改め、戦争してしまったことはとんでもないことだという悔い改めの印のようなものなんです。憲法9条っていうのは、もう二度と戦争しない、二度と、軍隊を持たない、その悔い改めの形だと私は思うんです。でも実のところ、悔い改めてはいません。なぜかというと、それは偶像崇拝の結果だというところまでは知らないからですね。偶像崇拝の結果そうなってしまった、天皇崇拝という偶像崇拝の結果戦争してしまったというところまでは世の中は悔い改めてません。しかし、とりあえず戦争してしまった、とんでもない戦争してしまったという悔い改めで憲法9条があると思います。つまり、憲法9条は戦争の悔い改めの印、悔い改めの印です。ですから、この悔い改めは、日本は、維持すべきだと思います。しかし、改憲勢力の人たちは、悔い改めたくありません。あの戦争は正しかった、あの戦争は、アジアのためになった、あの戦争は正当だったと、悔い改めをキャンセルする、ね、悔い改めをしたくない、あれはアメリカに押し付けられた憲法で、日本は正しかった、そういう、まあ、霊的な、なんて言うんでしょうかね、反動というか、要するに、天皇崇拝を維持したい、天皇制をもっと元に戻したい、ね、天皇制を元に戻したい、そういうですね、霊的な悪の力のゆえに改憲したいと私は思っています。そういうことで、このまさに、
会見か誤見か、会見か誤見か、これは霊的な戦いだと私は思うんですね。合ってるかどうかは分かりませんが、私は霊的な戦いだと思っています。そういう意味では今回、会見が、会見勢力が3分の2にならなかったということは、これはとても嬉しいことです。神様が、そうしてくださったと信じます。もちろん私たちはもっと祈らなきゃいけませんよ。もっと祈ってですね、会見にならないように憲法9条を守りたい、憲法9条を守りたいと、それは、戦争の悔い改めを表すんだ。その戦争の悔い改めというのは、その天皇崇拝も悔い改めなければなりません。そういう意味では、まだ日本はそこまで、悔い改める領域、どこまで行ってませんが、偶像崇拝の悔い改め、偶像崇拝の悔い改め、それが日本の大事なポイントだということを皆さんぜひ知ってください。そして、ですね、ですからこれから、ね、どうなるか分かりません。これから、自民党が頑張って、会見にこれからどんどんまた、将来なるかどうかは分かりません。でも私たちは、会見にならないように祈る必要があると思います。彦さん、憲法9条を守り通したら日本は戦争しないで済むのでしょうか。今憲法法案が、じゃなくて戦争法案が通っちゃいましたから、戦争法案が通ったということは、集団的自衛権、ね、集団的自衛権ということで、日本はですね、日本は、その戦争し、できるような状況になっちゃっています。集団的自衛権のゆえに戦争法案が通っちゃったんですね。はい、野田さん、野田さん、本当の野田さんでしょうかね。ギリシャ製十字の教会、知らないですね。ロシア正教はお茶の水にありますね。ニコライ堂という、ニコライ堂というのがお茶の水にあります。二階さん、ちょっとそれは考えるのに時間がかかりますから即決で答えられません。節子さん、おはようございます。その次はですね、令和新選組が2議席を獲得し、山田太郎さんは、議席を取れなかったんですが、でも、2議席取ったということは、政党要件と言いましてですね、令和新選組が、政党として認められるかどうかという意味では、2議席あれば認められるのかな。それから投票率が 2% 以上だと政党として認められるということで、令和新選組と、あと社民党ですね。社民党もちょっと元気なかったんですけど、一応2議席を獲得したのかな、1議席かな。社民党の場合は1議席なんですが、2% 投票率を得たのかな。ですから、令和新選組と社民党は一応政党要件を満たしているようです。それは良かった、ね、それは良かったですね。皆さん、民主主義というのはですね、民主主義のいいところは、少数派であっても、少数意見が言える、少数派意見が言えるということが民主主義のいいところです。N 国もそうですね。 NHK を
から国民を守る党も、1議席を確保したんですかね。まあ、政党要件達してるかどうかはちょっと知りませんが、N 国も1議席を取った。そういう意味では少数派がですね、頑張ってるということは素晴らしいと思います。多数派が正しいとは限らないんですね。多数派が正しいと限りません。民主主義のいいところは、少数派の意見が重んじられる、少数派の意見が重んじられるというのは民主主義のいいところです。ですから、そうですね、まあ、護憲は少数派です。改憲の方が多いですね。でも、護憲の少数派の意見がこれからも議論されていってほしいと思います。新加さん逆ですよ。新加さん逆、悪魔から国民を守る党があるといいんです。悪魔から国民を守るといいですね。それね、悪魔から国民を守ると、新加さん作ってくださいね。そういう政党作ってください。悪魔から国民を守るといいですね。いい名前ですね、それね。はい、それからあとはですね、何があったかな、あと、立憲民主党、立憲民主党は、まあ、議席を伸ばした、議席を伸ばしたということも、これも嬉しいことですね。まさに立憲民主党の立憲というのは憲法9条を守るという意味なんですね。立憲、立憲というのは憲法による政治という意味なのかもしれませんが、立憲民主党の意味の立憲は、憲法9条を守るという意味だと思うんですが、その立憲民主党が議席を伸ばしたことはいいことだと思います。キリちゃんは結婚されてますか？結婚してますよ。結婚してます。昨日はですね、家族で選挙に行きました。洗礼は誰でも受け入れますか？教会によって違いますね。教会によって違いますが、基本的には、イエス・キリストを信じる人ですね。信じない人は受けれません、ね、イエス・キリストを信じない人は受けれません。イエス・キリストを信じる人は基本的には受けれます。でも大抵学びがありますね、学びがあります。N 国一議席について、私もNHK にはすごく問題があると思っています、ね、NHK はまずですね、契約がね、反強制的です。だから日本の問題点はそういうですね、なんて言ったらいいんでしょうかね、さっき言ったNHK と契約するかどうかというものがですね、本来私たちは自由意志でやるべきところを、なんか法律で強制的に NHK と契約させられる、そこに問題点があります。でそれはなぜかというとね、皆さんこういう理由があるんです。結局、NHK はですね、この自民党の、なんて言うんでしょうかね、自民党のに味方をするような、協力するような、まあ昔のですね、何でしょうかね、大日本帝国放送、大日本帝国放送、なんか要するに国営放送ですね、国営放送的なところがまだ残っている。本来は国営放送があっちゃいけないわけですね。あっちゃいけないってことはないけど、本来マスコミっていうのはですね、国に対して、国が暴走しないようにですね、マスコミがその批判するシステム
が、ジャーナリズムですね、ジャーナリズム。ですから NHK がその日本政府を擁護するような形、日本政府を擁護するような形だとまずいわけです。だから NHK はそういうところがあるんだということですね。つまり国としてはですね、たくさんの人が NHK と契約をして NHK の放送を見てほしいわけです。 NHK の放送を見るということはですね、結局政府にこの政府の考え方を、まあ、押し付けやすいということですね。押し付けやすいということです。ですから、もし NHK がですね、スクランブル、まあ、スクランブルっていうのは、まあ、ワオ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 でしたっけ、ワオワオみたいに、契約して見るようになると、契約者が激減すると思いますね。激減、要するに減ってしまう。それはさっきも言ったように政府の思惑がですね、国民に伝わりにくくなるということで、そういうことで、ワウワウですね、ワウワウ。ですから、自民党としてはですね、スクランブルにしてほしくない、スクランブルにしてほしくないということではないかと思います。そういう意味で N 国、ね、N 国っていうのは NHK から国民を守る党が1議席取ったということは良かったと思います。それは良かったと思います。はい、あとはですね、何かあったかな。あと選挙、まあ、選挙結果というのはですね、結局は国民の世論のですね、世論の反映ですよね。国民がどういう意識を持ってるか、何が大事だと思ってるかという国民の反映です。でもまあちょっとあまり愚痴るのは、僕は愚痴っちゃいけないんですが、まああれだけですね、家計学園とか森友学園みたいなスキャンダルがあったり、それから戦争法案や秘密保護法案の強行可決したそのような自民党にがですね、議席を伸ばしたというのは、なんか日本の国民はなぜそういう、あれだけ、ね、スキャンダルのニュースがあったにもかかわらず、またそのスキャンダルの政党を選ぶっていうのは、私はちょっとね、やっぱり霊的に悪魔に騙されている、霊的に悪魔に騙されているじゃないかなと思います。その、なんて、良識がないというか、ね、正しい判断ができない、まあ、でも、私たちの霊的戦いは、敵は悪魔ですからね。人間が敵ではありません。人間が敵ではありません。悪魔が敵ですから。ですから私たちは、悪魔を敵として、これからも戦っていきたいと思います。それでは明石タイムいきましょう。明石タイム。今日の放送で、そうですね。イエス様を信じて。イエス様を信じて。憲法9条は日本の戦争の罪の悔い改めの印だということが分かった証、イエス様を信じて、憲法9条は、日本の罪の悔い改めの、その大事な悔い改めだということが分かった証、イエス様を信じて、私たちは
あ、マイちゃん、イエス様を信じたい。あ、じゃあね、信じましょう。信じましょう。イエス様を信じて。イエス様を信じて。日本は偶像崇拝から解放されなければ、解放されなければならないということが分かった証。スタート。スタート。レフトビハインド近づきましたか？近づいてますよ。近づいています。レフトビハインドっていうのは、まあ、景況が起きてですね、景況に取り残されることをレフトビハインドと言います。僕が僕であるためにイエス様を信じます。ワウワウ、あ、節子さんありがとうございます。ワウワウ、モンコさん、憲法9条を守り、悔い改め、もう二度と戦争で罪を犯したくないです。イエス様に悪魔や偶像崇拝から日本を守っていただきたいです。そうです。悪魔から、そして偶像崇拝から日本を守ってもらう必要があります。キツネさん、パチンコやめましょうね。パチンコやめましょう。はい、他にはないでしょうか。証はないでしょうか。騎士団さん、今日も旧牧師に会えたことがイエス様の導きです。アメン。節子さん、一人一人がイエス様に祈り、悔い改め、争いのない国づくりができることを祈ります。アメン。戦争反対と言いながら誰かと喧嘩してたらおかしいですよね。戦争反対と言うならば、いろんな人と平和を作る必要があります。小月さん、夜8時に戻す予定はないですか。ごめんなさい、今んとこないですね。今んとこ、7時が、まあ、慣れてしまいました。はい、それではファイナルメッセージいきましょう。ファイナルメッセージ、
皆さん、まあ、政治と宗教、政治と宗教っていうのは密接な関係があるんです。その、まあ、政治のことを、ね、祭りごとっていうのかな、祭りごと、昔はですね、まあ、その王とかね、まあ、支配者が、まあ、神になっちゃいけないんですよ。もちろん神になっちゃいけないんですけど、まあ、王が神のように、ね、祀られて、君臨する、神として君臨する、それが、まあ、古代の、まあ、その支配者がすることです。ですから天皇もですね、天皇も、まあ、天皇が日本を支配する、天皇が日本を支配するということで、天皇が神として祀られてしまったわけですね。そこに大きな問題があります。で、それがですね、王政とか君主制じゃなくて民主制、共和制になったということで、まあ、王政の反対はですね、一人の人が支配するのではなく、国民が、ね、国民が選んだ代表が、代表の人たちが話し合いで政治をする、まあ、それが民主制、共和制です。日本は一応ですね、天皇が、君主でしたけど、天皇の君主が、象徴になって、そして参議院、衆議院という、まあ、民主制になったわけですね。でも神の国は王政ですね。神の国は、本当の王、イエス様が支配する、イエス様が支配する本当の王政、それが神の国です。天国ではイエス様が、神の国を治めます。国の指導者が、北イスラエルや南ユダ王国には、まあ、王様がいたんです。まあ、いい王様と悪い王様がいました。そのいい王様は、イスラエルの神に対して信仰があったんです。偶像を拝まずにイスラエルの神だけに、その礼拝しました。しかし悪い王様は偶像崇拝したんですね。悪い王様は偶像崇拝しました。ですから日本のトップが、まあ、世界の、ね、国々のトップが、イエス様を信じるか偶像崇拝するかによって、その国の、まあ、ちょっと雨が降ってきましたね、その国の、なんて言うんでしょうかね、繁栄が違うわけです。そういうわけで、日本のトップの人が偶像崇拝をしないで、日本のトップの人が偶像崇拝しないで、イエス様を信じるようなトップを選ぶべきです。そういう意味ではクリスチャンの総理大臣、信仰的なクリスチャンの総理大臣を、日本の総理大臣にするべきだと思います。安倍総理は靖国参拝をしますね。伊勢神宮に参拝したり靖国参拝します。また天皇は、神道の儀式、神道の偶像崇拝の儀式をしますから、そういう意味では日本は、神様に対して正しくないんですね。正しい国とは言えません。日本の祝福のためには、日本の繁栄のためには、日本のトップが、イエス様を信じて、イエス様を信じる信仰のトップになることが必要です。そういう意味では皆さん、ぜひ、クリスチャンのリーダー、クリスチャンの政治家がどんどん、
生まれてくるように祈ってくださいね。はい、それではですね、招きをしましょう。今日の放送を聞いて、ああそうなんだ、政治というのはそうなんだ、憲法9条は、とても大事なことなんだ、これからイエス様の教えに沿ったような、立候補者を投票しよう、これからはイエス様の教えに近い政党を選ぼう、そういうふうに思ってほしいと思います。今日の放送を聞いて、ああ偶像崇拝は良くないんだ、偶像崇拝ではなく本当の神様をお礼拝しよう、イエス様を信じてこれからはクリスチャンとしてイエス様の教えで歩みたい方、アーメンと言ってください。イエス様の、教えに沿って歩んでいきたい、イエス様の教えで生きていきたいと思う方、アメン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 。天の父様、感謝します。選挙の結果、感謝します。改憲勢力が3分の2に、至らなかったことを感謝します。また新しい政党、また改憲の護憲の政党、感謝します。どうぞ日本の政治を祝福してください。日本の政治を祝福して、どうぞクリスチャンの政治家、クリスチャンの政党がどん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 現れますように、イエス様お願いします。リーダーはイエス様を信じる、偶像崇拝のしない政治家がなるべきです。日本の国のためにどうぞイエス様、クリスチャンのリーダー、クリスチャンの政治家を与えてください。日本を救ってください。日本が正しい方向に行くために、日本が良い国になるために、神様に祝福される国になるために、どうぞ日本の政治を祝福して良いリーダーを与えてください。良いリーダーを与えてください。イエス様お願いします。イエス様の御名によってお祈りします。アーメン、アーメン、アーメン、アーメン。私がですね、今から30年ぐらい前かな、PC6000 という PC6000 という NEC のパソコンがありました。まだインターネットのない時代ですけどね、その時に釣りソフトを作りましたね。こう釣りのソフト、ゲームソフトを作ったことがあります。それじゃあまた皆さん夜の7時にお会いしましょう。シャローム、シャローム、ありがとうございました。シャローム、シャローム、シャローム。